これはカメラ回すにはちょっと眩しいね、角度が。よいしょ。危ないな、ここの釣り場は。おすすめしませんな。よいしょ。バッテリーがなんかなくなりそう。もう3日使っとけ。はあ、ここ持ってくるときこのギャフの方がいいね。カツイチのやつだって持って歩くのが大変やん。うん、5キロありそう。10キロある。えらい先少子やね。野猿デラックスやろ。何がデラックスなのかは知らんけど。おとなしくなるよ。そういえばガッキーが作った野猿結構いいね。あれローラー跳ね上げ式で。自作はもらってないと。俺の跳ね上げ式改良型しかない。そうなん。あれ貼ってないやん、筒井さんのステッカー。会社でクーラーボックスに貼らな。俺のクーラーボックスないねん。もう結構近くない？だってそれ 100m しか巻いてないの？下巻き線で。どれつけたらいい？でもつけ方わからんよこれ。うん。あ、なんだ俺の当たってる臭くねあれ。ライン出よる。ライン出よる。あ、わからん。音が聞こえん。波か。メスやない。俺今年めっちゃ調子悪いよ。昨日3ミスしとうやん。6ヒット3ゲットやん。でトータルで12ヒット3、12ヒット8ゲットやけど 66%やん。そんなもんと思うよ。今年場所が変な場所でしか食わんもん全部今。でね、しかもね当たったのがねメスのちっちゃいのばっかりで、全部足元まで寄せて野猿入れて、それからちょっと横引きするかなと思ったぐらいで離すんよね。たまらんちゃ。変な場所でしか食わんもん。藻があるところでしか食わんもん。藻かなんぼや。こんな嫌やされたら困るんよ。またメスのちっちゃい美味しいやつやない。 600g ぐらいの。今時期珍しいっちゃね。そんな 600g とか 700g ぐらいの。ちっちゃいき頭落としてないんやろ。追跡来とったらすぐ投げようか。もうそれ八重もちるくない？ 60 度ぐらいいってないそれ。手前にモニがあるけん、手前の藻がこう L 型なっとうかどっちか。大体いつもここらへんこう L 型なんですね。さすがやすくん。なんだかんだ言ってうまいけんね。この前もほら来てからさ、鳩浦でいきなり釣るしさ、しかもシングルフックやし。かっこいいね。大人のし、そこになんか変なところに変な釣りの美学があるよね。アオリイカもどちらかといえば食べるためじゃなくて、そういう時のタイミングと潮の流れでこう感じた時に好きなの。まあそれはチヌ釣り師やけそういうことが言えるよ。釣れそうな時釣れるって言って。ああ、分かった分かった。言いたいことは分かった。どれがいい？筒井さん八重にする？釣りさんやないよ。これ筒井さんやない。違う違う。おもりかんかの。俺重たいの嫌い。じゃあフッキングでもこれ ARB は100%フッキングできる。これやったら俺かけたことがある。
もうつけるん？近くまで持ってきたの。もう絡んでそうな重さやけどね、この感じは。これ前やろ。なんか引っ張りようよ。ああ、こっちか。なんかめんどくさいよこれ。あ、ここもあった。こっちかこれ。うわー、最後のかからんよこれ。あ、かかった。シャー。やすくんが釣ると尺が長いけうん、いいよ。視聴時間が伸びるじゃない。俺食べたい人やけん。さあ、やすくん珍しくフッキングする。俺この前これでからフッキングして外れたけね。は？は？いや、ちゃんと入れたよ。安い竿やけ到達したかなは分かるけどさ。いや、到達したは分かるやん、ほら。まあ、風の強い日がなかったらカチンって言えばそれ届いとんやて。この竿言うわ。そんなことないやろ。もう俺ここにおった方がよくない？ここにおって向こうに投げた方がよくない？ガッキー来たらもう釣ってほしい。怪しいほら地球になった？地球になってしまった？どうする？降りる？引っこ抜く？地球釣った？は？竿がミシって言った。あ、ちっちゃ。よう釣ったね、そんなの。メスすぐ離すけね。もうそろそろ買い替えよ。なんとなく短くない？これなんとなく短くない？短いよそれ。4.5メーターしかない。ああ、俺何もしないよ。まあまあ。あんね。竿がもうミシって言うたら、ここ振りが激しくなるよ。残念。いやだけ専用の竿買い1万円ぐらいやん。もったいない。いや結局トータルで絶対買った方がいいやろ。あ、撮影終了。もったいない。